木の花は、古希も薄希も勾配。桜は花びら大きに、葉の色古きが枝細くて咲きたる。藤の花は、しない長く色濃く咲きたる、糸めでたし。渦木のご盛、さつきのつ日たちの頃追い。橘の葉の濃く青きに、花の糸白を咲きたるが、雨打ち降りたる勤めてなどは、世に能。 心ある様におかし。花の中より小金の玉かと見えて、意味じゅう鮮やかに見えたるなど、朝露に濡れたる朝ぼらけの桜に劣らず。ほととぎすのよすがとさえ思えばにや、なおさらに言うべくもあらず。梨の花、世にすさまじきものにして、地孔をもてなさず。 はかなき踏みつけなどだにせず。愛行遅れたる人の顔などを見ては、たとえに言うも、下に、葉の色よりはじめて、愛なく見ゆるを、こしには限りなきものにて、踏みにも作る。なおさりとも、ようあらんと、せめてみれば、花びらの端に、おかしき匂いこそ、心とのを突きためれ。陽気日の、 帝の恩使いにあいて泣きける顔に似せて、理科一志、春、雨を帯びたり、など言いたるは、おぼろけならじと思うに、なお意味じゅうめでたきことは、たぐいあらじと覚えたり。霧の木の花、紫に咲きたるは、なおおかしきに、葉の広ごりざまぞ、うたてこちたけれど、こときどもと、 ひとしゅう言うべきにもあらず。もろこしにことごとしきなつきたる鳥の、えりてこれにのみいるらん、意味じゅう心こ異ここなり。まいてことにつくりて、さまざまなるねのいでくるなどはおかしなど、世の常に言うべくやはある。意味じゅうこそめでたけれ。木のさま、肉毛なれど、おうちの花、 糸を貸し。かれがれに様ことに先て、必ずさつきいつかに会うもお貸し。